はい、ということで今回はですね、ドラクエライバルズがリリースされましたんで、こちらのガチャをね、見ていきたいと思います。ということで、行きましょう。ポチッ。ショップ。ショップです。カードパック。購入。ということで、はい、行きましょう。おお、あ、ゴールドでも引けるんか。そういうことか。で、ジェムはないんで、スタンダードパック13。レジェンドね。スタンダードパックどういうことや？スタンダードパック13もある。レジェンドレア確定。ってことで、あれやな。レジェンド確定なんで、これまず一パック引きましょう。いただきます。ガチャ。ガチャる。はい。来ました。さあ、ゾウマとか当たってほしい。頼む。なんやろ。え？頼む。頼む。ゴー。おお。おお。おお、すげえ、キングレオ出た。キングレオかな、これ。もしかして、レジェンドレアって。キングレオだけかもしれない。おおー、キングレオだけでしたね。はい。キングレオ、確定。速攻ですね。さあ。チケットパック1位。こちらも行きましょう。あ、そっか、13パックあるってことか。これなんか1パックずつ引いた方が、毎回確率変わると思うんで、そう引いていきたいと思います。グランドクロスいいんじゃね？なかなかいいんじゃね？やべえ。おお、すげえ。完了。さあ。お、これは来るかもしれんな、なんか。来る気がする。お！マジか。すげえ。バルザック来た。よっしゃ。さあ、もう一パック。ゴー。あと10パックあるんだね。頼む。いっぱい強いやつ出てくれ。頼む。出んなぁ。2パックぐらいいくか。よし、ちょっと早回しで。あ、これ当たった気がする。あー、当たらなかったか。さあ、次へ。5。当たんないっすね。お、なや？共通とかなんかある。さあ。2パック行きましょう。さあ、どうなる？頼むぜ。ゾウマとか当たってくれ。竜王とか欲しい。頼むぜ。1、2、3、4、5。おっ、おお、神が出た。マジか。さあ、ということで、一回前半はこちらで終わりたいと思います。また後半ご視聴ください。